こんにちは。お久しぶりですね。私はプラタナで、私の顔を覚えていますか？社長とご家族は元気ですか？私と家族は相変わらず元気にしています。今日は朝倉学校の社長は私の家へ訪問しに来ました。私の家はノンペン首都にあります。ノンペンは人口が多くて高いビルもたくさんあってとても賑やかな街です。私の家の周りは近所の家があります。私の家は何もありません。バイクが2台あります。家の隣に学校があります。そして病院もありますからとても賑やかです。社長、すみませんが、今から私の家族を紹介したいと思います。こちらは、お家です。名前は、ジルムパです。今年は41歳です。仕事は日用品販売です。こちらは、おばです。名前は、チムハヤです。今年は38歳です。仕事はしたてじゃです。こちらはいとこです。名前はプトパニャプチです。今年は10歳です。小学生です。こちらもいとこです。名前はプトディラクボです。今年は6歳です。小学生です。私は利用線がありません。生まれた時からずっとおばと住んでいてお世話になっています。私はできれば日本で5年間くらい社長と働きたいです。仕事の時わからないことがあると思いますのでいろいろ教えてください。私は明るい人でそして何でも学びたいです。全力で頑張ります。社長、私はたくさんお金を稼ぎたいですからたくさん産業をさせてください。日本で5年間の仕事が終わったらカンボジアへ帰って日用品販売店を開きたいと思います。私は社長の手伝うために早く日本へ行きたいです。社長と先輩方にお会いできる日を楽しみにしています。どうぞよろしくお願いします。どうもありがとうございます。
Cho konnichiwa. Watashi wa jatan desu. Watashi wa pratana desu. Watashi wa ram desu. Hayaku nihonge ikitai desu. Dozo yoroshiku onegai shimasu. Domo arigatou gozaimasu.